ズバリ発表ドラマトップ10 in YouTube。 さあさあ、登録者数は魅力の戦闘力。どうもミスタンです。ズバリ、本日はですね、ドラマーで YouTube をやられている方のトップ10を発表いたします。まあ、何を基準にこのランキングトップ10をつけるのかというと、もちろん in YouTube なので、登録者数の人数ですね。そしてもちろん私ビスタンもそのドラマー YouTuber の端くれでございますから、果たして私ビスタンは何位にランクインしているのか。これね、今現在2021年5月時点での登録者数になりますね。まあ日々変わりますからね、登録者数っていうのは。2つ目、このランキング僕自身がね、普段から見てたりとか改めて調べたりなどして作ったランキングなので、取りこぼしがねある可能性が、申し訳ないんですけどあって、この人登録者数何位なのに入ってないじゃんっていう可能性も大いにあるので、むしろその場合はコメント欄とかで指摘してもらえると嬉しいです。僕の今の登録者数は3万5000人なんですね。リスタン何位だと思いますかね。ドキドキしながら発表していきましょうか。どうぞ。くらえ。第10位、フリーザック様、登録者数86,500人。あれ、チャンネル登録お願いします。さあ気を取り直して、フリーザックさんね、めちゃくちゃ上手くてパフォーマンスも愉快で、何より人でないっていうインパクトも強烈、しかし実力も半端ないっていう、ある種僕の一番のルーツかもしれないですね。はい、どんどん行きましょうか。第9位、カジ様、登録者数116,000人。とにかくスマート&おしゃれ、もう叩いてみた動画の令和の金字塔じゃないですかね。もちろん実力もめちゃくちゃ綺麗なドラミングで、上品な素晴らしい構成ですよね。ぜひチェックしてみてください。第8位、ジュンナ様、登録者数14万1000人。まあ、とにかくこれね、100分は一見にしかずです。半端じゃないっす。カノンロックという曲叩いてみた動画、これがね全世界で1100万回以上再生されてるんですよ。英語のコメント絶賛の嵐、超絶怒涛のパフォーマンスとドラミング力、こればっかりはもうとにかく見てくれとしか言えんすね。第7位、大崎ゆき様、14万5000人。大崎様はですね、ドラマーでありグラビアアイドルであるという、もうこれ以上ない強力な武器を兼ね備えた素晴らしいドラマー様でございます。ドラムの腕はもちろんのことも、フィジカルのプレゼンスの高さ、ありがとうございます。第6位、川口千里様、登録者数14万9000人。もう若い頃からいわゆるもう天才ドラマーとして頭角をめきめきと表して、名だたるセッションミュージシャンたちとバリバリいろんなライブやセッションをこなし、世界的に評価されている超スーパードラマーでございます。ぜひ見てみてください。第5位、にゃんごスター様、登録者数16万7000人。アンパンマンのマーチをどこどこバリバリ超速のツーバスで踏みまくる、そういった鬼畜の所業を披露します。かの XJAPAN YOSHIKI 様にまでその名がなんと届くことになり、実際に YOSHIKI 様の目の前で紅を披露するという偉業を成し遂げ、同じ人外のものとしてはある種僕が一番ライバル視している存在かもしれません。第4位、ヨーヨーカ様、登録者数17万2000人。聞いて驚け、彼女がその名をドラマーとして届かせたのは、なんとその年齢若干8歳の時、伝説のバンドレッド・ゼッペリンの叩いてみた動画カバー演奏をアップしたところ、海外のいろんなニュースですとか、なんとミュージシャン本人に取り上げられるという一大ムーブメントを巻き起こしました。そのヨヨカ様を絶賛した伝説のミュージシャンたちの名前、ブワーッと読み上げますよ。レッド・ゼッペリンのロバート・プラント、ディープ・パブルのイアン・ペイス、クイーンのロジャー・テイラー、レッド・ホロ・チリ・ペッパーズのチャド・スミス、フー・ファイターズのデイブ・クロールなどなどなども、ちょっと上げきれないんですけど、もう分かりますよね、やばいんです。いよいよ来ました、トップ3。第3位、台無し様でございます。登録者数17万9000人。超速のツーバスプレイを得意とするドラマーさんでございます。その超絶技巧もさることながら、いろんなゲーム音楽を演奏されている動画なんですね。スーパーマリオとかファイナルファンタジーなんですけど、その編集力があまりに高すぎる、何より愛が伝わる動画作りになっているなというところが、とても素晴らしいチャンネルとなっております。ぜひ見ていただきたい。目が来ました。第2位、村田タム様でございます。登録者数ついにお題に乗りました、20万2000人。
数年前にアップした紅の叩いてみた動画、こちらがなんと800万再生を突破しているということで、ゴリッゴリな超絶ドラムプレイを披露しているかと思いきや、その表情はとてもチャーミングな笑顔なんですね。おそらく女性ドラマーとしてはやはり一番最初にドラムを YouTube に本格的に上げられて活躍された第一人者、いわばドラマー YouTuber の祖なんじゃないですかね。本当に素晴らしいです。さあ、栄えある第1位発表しちゃいますか。え、待って、僕の名前まだ出てないね。え、もしかして、ちょ、やだ、もうちょっと僕のこの撮影の間に登録者数伸びてるかもしんないからね。ね、さっきまでは3万5000人だったけどね。じゃあ発表しますか。第1位の発表、マイキ様でございます。はい、その登録者数発表しますよ。登録者数は55万8000人でございます。なんでしょうね、この登録者数のランキングを発表している最中、もうほんとフリーザに出くわしたかのような、いや、フリーザはごめんなさい、順位にいらっしゃいましたけど、フリーザの戦闘力を聞いた時の絶望感ですね。55万8000人でございます。桁違いでございますね。実力、エンタメ力、本人のねチャーミングな魅力、もうこれ全て高次元で兼ね備えている納得の1位でございます。何よりですね、これ彼のこれまたすごいところは、作曲センス、ギター演奏力、歌、全部随一なんですね。シンプルに音楽的才能がめちゃくちゃ素晴らしいと思います。加えてイケメン、端正なルックス、もうバケツかぶってもらえませんか。ドラマーのね SNS 界隈も、これは今後も彼が引っ張り続けていってくださるんじゃないでしょうか。いや、実際じゃあ私ミスター何位なのと、はい、これね、やっぱ10万以下はね、逆にいろんな方いすぎるんですよね。なので僕がおそらく調べても網羅しきれないと思ったので、私自身の順位はちょっと調べきれずにおります。ただ私もちろん目指すはトップ10入り、いやいやいや、1位を目指してますから、このバケツ、まあ1位は目指すんですけど、もっとねドラマ界隈ダイナミックな楽器だと思うんで、もっともっと盛り上がっていってもいいんじゃないかと思ってるんですよね。知らなかったなーっていうドラマーさんもね多くいたんじゃないかなと思うんですよ。だからこれきっかけに知ってもらえたらめちゃくちゃ嬉しい。もちろん僕のチャンネルにも興味持ってもらって魅力感じてもらえたら嬉しいので、ぜひ今日の動画良かったよっていう方、チャンネル登録と高評価、バケツ1杯分よろしくお願いします。というわけでまたお会いしましょう。ビスタンでした。バイビス。